バーじゃなくてレコードサブおまきそう MQ で縄サブが要はマイクで沸かすか分からすか声はカラス羽ばたいたカラス別にいいぜ上げる喉の調子男同士今宵 All eyes on me BC、LC、アルソルティ岩手、青森どこだか知らねえいらねえやつなら切らねえ首ならいらねえその眼瞳アボいね澄んでる目だ俺は死んだ魚曇った目ん玉で何を見れるかお前の目ら光ってるお前の目に俺が映るそれが刀だ You know 同窓会振りまく前に例の動画で女装でもした方がいいんじゃね花咲かせる花畑よ生キャラメル爪の甘さが出るだから前回そうなっただから今回もまた同じようにしたかって俺も当たりてえ決勝の舞台負けた相手なら説得力ない当たり前のことをいくら叫んでも俺に勝てる良さ見つからね MY のいたずらとは別次元俺のディスはそれよりもエグいぜ出発点から終着点までスーパープレイのさらに数段上こんなうさんくせえやつは銃殺刑バースのレベルが小中学生ベイビー OK インフみたいのビーツにライドンそいつがしっくりこないのそいつはインにこだわりすぎ俺のフリースタイルいつでもウイスキーは飲めない上のリスキーあれぜこんな感じフリーキーフリーキーフローお前よりも試したりきる 321 で落ちてくぜフリーフォーピンポイントピントどこに合わせてるピンボケしてんのヒットならこの乗り方ビートもう一回聞くよ必要ないでしょこのトラックが耳なじみねえとかお前いつも何を聞いてるか気になるなさっきの半端なメロディーラインでも嫌いじゃないよお前のことはいやリスキーだけどもこういった血筋ちゃんと歩いてきたこの道筋リガリックマジ久しぶりアウソリティ東京インダビルディンロード乗り方とかどこインにこだわるとかそんなんじゃないの今あくまでベースそしてウェポンお前らも俺と同じ夢を見てろ100点超えのイエローがっつりかましに来てるぜ過去の傷も今じゃウェポンゼロからリセット努力と才能はセット You know